ちゃん動物連れ面白動画新着登場。第4位、お宝ゲットだぜ。怪しいお手手が伸びてますね。絶対につかめないだろこれ。第3位、そっくり猫さん。どっちが本物かな。いや無理ありますわ。なぜこんな手足短くしたし。誠に遺憾である。第2位、コッペにゃんこ現る。幽体離脱かな。これが本当のコピーキャットってやつか。第1位、いちご一会な猫さん。窓の外になんかおる？おっきな鳩さんかな。めっちゃ興味津々ですやん。残念そうな猫さん。ご主人の方に驚いた感じかな。本編も見てねー。